クレラーになろう。リフトの持ち上げの練習をやってみたいと思います。まず、このリフトの練習の場合、自分が右に上げたい場合は左手をしっかりと自分の方に手の甲が向かうようにして、相手の胴に深く入れます。で、右手はそれにかぶせるようにしてクラッチを組んでいきます。クラッチの位置は相手のしっかり胴のあたりに、通していきます。じゃあちょっと実践やってみたいと思います。この時の注意点は、まず相手にクラッチをして、踏み込む位置ですね。踏み込む位置がこのように遠いと持ち上げられないので、しっかりと相手の体の横に足がつくように、着地をして持ち上げます。近い位置に踏み込んで持ち上げてからをやっていきます。持ち上げた後にこのまま持ち上げてしまうと相手がしっかりと持ち上がらないので、踏み込んだ瞬間左手を深く入れて相手を自分の肘に引っ掛けるようにして持ち上げていきます。この時にしっかりと肘を引っかかるようにして、持ち上げていきます。皆さんもこのように練習をしてビッグポイント取ってみてください。